みなさんこんにちは、おまじょいちえこです。今日は私が医学生の時にしていたバイトについてご紹介してみたいと思います。チャンネル登録いただけると励みになりますので、よかったらポチッとお願いします。医学生がするアルバイトといえばどんなものを想像しますかね。やっぱり家庭教師？確かに私の周りでも家庭教師をしている子は結構多かったですね。私も1年生や2年生の時には家庭教師をしていました。中学生や高校生を教えていたんですけれども、私の場合は家庭教師ってあんまり効率が良いバイトではなかったんですよね。というのも、多少時給が良くってもご家庭まで行くのに時間がかかってしまうことと、つい教えるのに熱が入ってしまうと、予定の時間を過ぎてもキリがいいところまでっていう感じで教え続けてしまって、結局サービス残業みたいな感じになっちゃったりして、ついついあともうちょっとって考えちゃうと、じゃあここまででやっといてねみたいに切り上げることができなかったりしたんです。今思い返すとちょっと情けない話ではあるんですけれども、まあでも教えること自体はすっごい楽しくて、結構楽しくバイトすることができていましたね。皆さんはどんなアルバイトを経験されたことありますか？医学生だと家庭教師はすごく一般的なので、それ以外にしていたバイトをご紹介していきます。医学生の時には私は基本的に実家生だったので、実家からして電車で通学していました。ありがたいことに学費と交通費は親が出してくれていたんですよね。なので稼いだお金は基本的に飲み会の費用と長期休みの時の旅行費用に使うっていう形で、それ以外については基本的に貯金しているような状態でした。周りの友人もだいたいそんな感じのことが多かったかなと思います。バイトとしては家庭教師をしている子が一番多かったかなという印象なんですけれども、飲食店、例えば近くのカフェだったり、餃子の王将とか工場でのバイトをしている子もいたりしましたね。医学生は医師になったら医師の仕事をするっていう人が多数ですので、他業種での経験を積むっていう意味でもそういった仕事をする人もいたような印象ですね。もちろん医学生らしいバイトとして研究室の手伝いみたいなことをしている友人もいましたね。というところで、私が実際にしていたバイトについて大きく3つご紹介していきたいと思います。私がしていたバイトは、結構いろいろあるんですけれども、家庭教師以外のものをいくつかご紹介しますね。一つ目はデモンストレーション販売のバイトです。デモ販売とか実演販売とも言われたりしますよね。例えば食品スーパーなんかに行くと、ポッキーの試食とかチーズの試食とかやっているのを見たことがある方もおられるかもしれませんね。新商品が出た時なんかにデモンストレーション販売っていうのを行うことがあるんですよね。お肉を焼いて販売するとかっていう人もいたりするのをご存知かもしれないですけど、そういうのはベテランの主婦っぽい方が担当されることが多かったですので、私は新商品のお菓子とかチーズとかみたいな商品の担当を任されることが多かったですね。試食販売をするとスーパーの中の社員食堂とかも利用させていただけたりしたので、中がどうなってるのかなとか知れて面白かったですね。あとは例えばヤマダ電機とか上信とかみたいな電気屋さんで、フレッツ光のキャンペーンのチラシ配りとかもやったりしていました。当時は光回線をどんどん売り出しているっていうような、そういう時期だったので、週末ごとにキャンペーンをやっていたりしたんですよね。抽選会の参加券みたいなのをお配りして、来ていただいた方が抽選して、で、豪華商品とか飾ってあるんですけど、だいたいうまい棒が当たるみたいな、そういうね、うまい棒しか当たらないみたいなそういうのですね。社員さんは契約取れたらインセンティブありっていう形もあったようですが、私は下っ端なのでただただチラシを配るっていうだけでしたね。でもなんかウィーのお姉さんみたいな感じで、白のミニスカートを履いたら時給が500円プラスされるっていうのは
電気屋さんで一日チラシ配りをしていたら店内放送の歌とかをもうひたすら聞くので覚えちゃったりするんですよね。もうずっと鳴り続けてるみたいな。山田電機とかケーズ電機とか上信とかとか、まあ、ついつい覚えちゃうというか印象的な歌だったりしました。まあ、だいたい派遣業者に登録しておいて自分が都合のいい土日とかに一日バイトするみたいな形でやっていましたね。デモンストレーション販売は販売の基本だから絶対やっておいた方がいいよって言われてバイトを始めたのを覚えています。まあ一緒に必要かと言われるとちょっとあんまりよくわかんないかもしれないですけれども、あとパナソニックの派遣スタッフにも登録していたので電気屋さんのパナソニックフェアの時にピンマイクをつけて店内アナウンスをするっていうようなそういうバイトもしていたりしましたね。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、本日はご来店いただき誠にありがとうございますみたいなやつですね。デモンストレーション販売をしているとなんか自分が販促している商品に入れ込んじゃって、パナソニックの時はパナソニックフェアでディズニーグッズが当たりますよみたいなのをやってたんですけども、アイロンの実演販売もやっていたんですよね。あの頃ちょうどコードレスアイロンが出始めた頃だったので、なんか前にも後ろにも進めることができて、しかもコードレスだからコードが絡みつかないよっていうので使いやすさに自分で説明しながら惚れちゃってついつい自分も購入したったりみたいな、そういったこともありましたね。そのアイロンは今でも愛用しているので購入してよかったかなと思っています。2つ目はこれも派遣バイトだったんですけれども、一日中バスに乗るみたいな仕事ですね。バスに乗車してくる人にアンケートを配って車内でアンケートを回収するっていうのをやったりしていました。多分人生で一番長い時間バスに乗車していたのかなというような、そういう体験でしたね。あと楽しかったのはマンションの販売スタッフのバイトですね。マンション自体を売るわけではないんですけれども、マンションを売るためのイベントとかいろいろやっているんですけど、そういう時の応援スタッフとしての派遣でした。例えば似顔絵を描く方がおられたり、着ぐるみをかぶった人が来られて一緒に撮影できるよっていうイベントだったり、いろいろあるんですけれども、私は案内スタッフだったのでお客さんの名簿を作成してご案内するっていうのをやっていましたね。例えば夏なんかだとマンションでの夏祭りのイベントで綿菓子を作ったりっていうのも楽しかったですね。綿菓子作るのってすごい暑いんですよね。でもたまにスタッフも食べていいよって言われて、休憩時間とかにね綿菓子作ったのを食べたりとかしていましたね。ヨーヨー風船みたいなのをたくさん作ったりもして、マンションの住民とか、あとマンション購入を考えておられるような方のお子さんたちが来られて、そういった方とワイワイできてすごい楽しかったですね。3つ目は経理の業務ですね。ちょうど私が医学生だった頃はインターネットベンチャー企業がたくさんできていた頃だったので、そういうベンチャー企業の一つで簡単な経理のお仕事をさせていただいていました。簿記の資格とか持っているっていうわけではなかったんですけれども、仕分けだったりとか、あとレシートの整理だったりとか、あと銀行で預金管理や取引先への振り込みだったりとか、そういうのをいろいろしていましたね。他にも資料作りをしたり書類整理をしたりっていう OL さんみたいな、そういう仕事もしたりしていました。懐かしいですね。あと Adobe のイラストレーターを使ってイラストを描くっていう仕事もしていましたね。イベントがある時はイベント会場でのチーフスタッフみたいな感じで現場の指揮業務をしたりしたこともありました。まあいろいろな経験をできてとっても楽しかったですね。というところで結構いろいろなことをやっていましたね。うちの親は医師でもないし、一般的な会社員っていうわけでもなかったりするので、まあうちの親はそう追求するっていうような仕事じゃなかったので、まあそういう環境で育ったので、どうしてもなんか世間に疎いというか、経済がどういうふうに回っているんだろうみたいなところに疎かったんですよね。
みんなどういう風に会社で仕事をしているんだろうみたいなところが結構その昔あまり分かってなくって興味深かったりしたので、バイトっていう形ではあったんですけれども、いろいろな職業の人とお仕事をさせていただいたのは、まあとっても良い経験になったかなと思います。本当はね、飲み屋さんとかでの飲食のバイトとかもしてみたかったんですけども、親からお酒を出す店は絶対ダメって猛反対を食らっちゃったので、飲食系のバイトは残念ながらしたことがないですね。医師になってからは医師の仕事がメインで、副業的なことはやったりしていますが、メインはどうしても医師業になってしまっているので、医大生の時にいろいろなバイトができてすごくいい経験になったかなと思います。今だと選べるバイトの種類も増えてきているようなので、今だったらもっと違った形のバイトができたのかなとも思ったりしますね。医学生はまあ6年間も学生をしているので、勉強ももちろんしないといけないのですが、アルバイトだったり、あと部活だったりといろいろやってるっていうような、そういう感じの子が多いと思います。まあその時々で医師になったらできないしみたいに、今しかできない精神でいろいろなことを試してきたんですけれども、とっても楽しかったですね。はい、ということで、皆さんも今しかできないことっていう勝手なこじつけでいろいろやってみると楽しいかもしれないですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバーイ。